信長は長政をほふった。そして信長包囲網を力ずくで崩壊させた。やがて包囲網の巨頭武田信玄も世を去る。信長はこの機を逃さず武田討伐に打って出た。信玄の後を継いだ武田勝頼は武田の威信を回復すべく長篠城へと攻め寄せた。信長は鉄砲を3000丁とともに長篠の地に着陣。戦国最強と言われた武田騎馬隊を迎え撃つ。信長の取ろうとしていた戦法はかつてなく斬新で、かつてなく強大で、そしてかつてなく凄惨なものだった。織田の将、長篠の戦い。戦なき地平見るために。うぬは何を望む？ありゃりゃ、光秀来とるんか。確か陣触れに名前はなかったはずじゃが。そりゃ呼ばれぬ戦に来たくもなるさ。集めも集めたり3000丁の鉄砲。信長はむごい男よ。その鉄砲の披露のため飢え苦しむ長篠城の味方に梅雨明けまで遠兵なしだ。そうまでして鉄砲の力を見せつけることに天下に武を敷く信長の世の真骨頂があるわけだ。その天下不武のお披露目の戦、なんであの男がじっとお預けを我慢できようものか。お主はどうなのだ、猿面かじゃ。わしの忠義も光秀に負けやせん。グズばかりよの。自分の運命の面倒も見ようとせんグズばかりよ。鉄砲の欠点が弾込めの間無防備なこと。しかし鉄砲隊を3組に分け代わる代わる発射装填を繰り返すことで間断ない攻撃が可能となります。いかにせんは一番隊構え。撃て。撃つのです。撃って新しき世
信長様の世を切り開くのです。やらせません。どけ。我が望みは信長公の首ただ一つ。私も加勢する。目的は武田殲滅と長篠上級へ迫り来る騎馬隊ことごとくほふれ、武田を震撼させ長篠城の包囲を手を貸してくれ。ここに滅したなんという苛烈な戦。雪村さえ無事なら、ここは一旦引こう。阻まれたか。されど我が闘志はまだ折れていない。厳しいひるむな。武田騎馬隊は戦国最強だ。阿毛策など蹴散らしてくれる。甲
開門。最強幻想を抱いて死ね。武田を地獄へ。穴いせよ。敵将討ち取ったぞ。バカな。最強武田騎馬隊がこんな。馬防柵の突破は難しそうだ。長篠城を攻めて敵を柵の外に釣り出すか。開門。敵将討ち取ったぞ。譲れぬものがこの俺にもあるんだね。戦なき大兵の世を見るまで。ありゃ、そっちばっか見てていいのかな。飛びがす山砦を落とす。長篠城の包囲を揺さぶれ。感づかれたか。仕方ない。お命ちょうだい。敵将討ち取ったぞ。
勝負に挑め。開門。いざ参らん。ブーン。そうそう。信長様、なんという苛烈な戦。飛びガス山取りでは長篠城の要急ぎ取り返さねば。開門。勝頼我らが務めます。おぶさ、まさとよ、信康、信玄公のもとで会おう。命を捨てたか、無価値。奴らを無意に放すれ。あらがうほどにその運命は妙よ。ですが、これも信長様のため。
西砦を落とせ。長篠城のあら無残、見るも無残や武田主。いや、それらを生きで信長にこび、奴の紡ぐ運命に従うよりはよほど小気味いい。その真面目な働き報われればよいが。キリシス草薙太平の世を見るまで戦国最強の武田軍団がここごとく一旦甲斐に戻り大勢を立て直す。はいどうも。勝ちより鬼ます武田の全てをいたぶり守り報復へ。バイバイ上手変更。
なんと素晴らしい展開だよ。ここに召した高田殿にここに続く何が関わるのここの奴に命令を握られるおいこそもこはわびし者を与えるか秀吉ははありがとうございません勝家お家康はは私は信長様を信じております。小君、こやつらは信長に挑み死んだ。自分の運命を守りきた。バカ。我が輩は決めた。我が輩の運命を奪い返す。